お疲れ様です。 KT です。今日は3月の5日ということで、本日も KT チャンネルご視聴いただきましてありがとうございます。はい、というわけで本日もですね、ちょっと遅くなってしまって申し訳ございません。夜のうちにね、見てくれる方本当に待っていていただきまして本当にありがとうございます。夜ね、見れなくて朝、ご視聴ねいただいている方本当にありがとうございます。ということで、早速ね、始めていきたいんですけども、明日ですね、ちょっと急遽ではあるんですけども、ライブやろうかなというふうに思っております。で、まあ特にね、テーマは、設けてはいないんですけども、土曜日ですね、まあ再三、広告といいますか、宣伝させていただいておりますけども、翔太さんとね、一緒にライブ観戦をやるということになっておりますんで、ちょっとね、最近久しく、ライブやっていなかったので、このなんていうんですかね、機材の扱いといいますか、設定の仕方とかをね、忘れがちと、いうことになりますんで、ちょっとね、最近勉強といいますかね、調べながらもう一回やっていこうという形で事前準備しているんですけども、まあそれをね、ちょっと思い出す意味も込めまして、明日ですね、急遽ライブということでやらさせていただこうかなというふうに思います。まあ時間帯的には今ぐらいなんで23時ぐらいかな、から24時、日付をねまたぐぐらいまで約1時間か、まあ早ければね10時半ぐらいにスタートしようかなというふうには思っているんですけども、まあそういう形で、ね、1時間か1時間半ぐらいちょっとライブをやって、まあいろいろなね設定を確認しながら、進めていきたいなというふうに思いますんで、まあお時間ある方はですね、ぜひ冷やかしでも何でもいいんで、遊びに来てくれると嬉しいなというふうに思っております。まあチャットなんかもねちょっと入れていただけると、まあその辺のこう表示の仕方なんかもね、ちゃんとできてるかなというような確認になりますので、まあ本当にあくまでもね土曜日の翔太さんとの、ライブ観戦に向けての準備という位置づけで、ライブ配信やりたいなというふうに思いますんで、お付き合いの方よろしくお願いいたします。はい、というわけで本日はなんですけども、まあカープの方がねちょっと4日間試合がないということでちょっとね退屈なんですけども、そしてさらに、今日はねちょっとネガティブな内容をね、やっていこうかなというところでですね、まあ本当にねここ最近今年のキャンプに入ってからかな、若手の選手たちが非常に、アピールをねしてくれておりまして、伸びてきているなという感じがします。まあ実際ね、じゃあ1軍ですぐ使えるかといったらね、そこはまだわからない、未知数な部分が多いんですけども、まあ少ななくてもここ数年のキャンプの中では、若手のねこの躍動というのが本当にね楽しみでワクワクしながら見て、過ごせるねキャンプだったというところではあるんですけども、じゃあその一方でというところでですね、若手が伸びる分やっぱりねその他の選手は削られていくというのがこれ厳しいねプロ野球の世界だということになりますので、特にねこのカープの今の一軍選手登録じゃないわ、支配下か選手登録というところがですね非常にもう、枠がないと、パンパンだというところになっておりますんで、この秋のねドラフトでまたね 4,5 人指名するというところを考えますと、また同じくね 4,5 人は、この秋で削られてくるというのがねもう本当にしょうがないですね。これはもう出し入れと言いますかね、差し引きと言いますかね、去る者がいれば来る者がいる、違う、来る者がいれば、ね、去っていく者がいるということになりますんで、まあそんな中でね、じゃあ今年頑張らないとちょっとね来年の契約ないぞという選手をですね今日はね確認していく、もう余計なお世話なんですけどね、今日はね見ていきたいなというふうに思います。はい、というわけで、私は考えました今年頑張れよという選手をですねちょっとリストにしましたんで、このように、していきたいと、見ていきたいというふうに思います。まずはピッチャーのところなんですけども、まあ本当にねなんか毎年言ってるような気もするんですけども、ベテランになってきました、野村雄介投手というところで、まあここベテランといってもね菊池選手それから阿部さんとかね、まあ他のチームで行くと中田翔選手とかかな、はい、その辺の世代ということで、まあ、丸さんとかね田中康介さんとか、カープでやりますけども、そこの世代の、選手というところでですね、まあ、去年はですね本当に投げる試合は非常に、安定しておりまして、試合を作ってくれておりました。で6試合を投げまして1勝1敗の 1.16 という防御率で、まあ、このままね今年は今年といいますか去年ですね、去年のその時点では、今年はこのままローテ守っていってくれるのかなというような感じもあったんですけども、ちょっとねコンディション不良ということで外れてしまいました。で、まあ、ローテを守っていくと言ってもですね、中6日というよりは、1回抹消しながらもう1回登板してという形になりますんでね、まあ、しっかり中6日で回せるかといったらそこはね、今年はまだ分かんないですよ。しっかりね、トレーニングとかして調整とかして、いけば、状態が良ければね、中6日で回せる状態かもしれないんですけども、まあ、そういう感じでね、ちょっと登板間隔も空けながらということになっております。で、さらに、まあ、投げても6回ぐらいまでかなと、5回、6回投げて、2点、3点、
ぐらいで抑えて、なんとか試合を作るというのが、まあ、野村祐介投手のね、ピッチングということで、まあ、でもね、去年は 1.16 という防御率なんで、それでいくと1試合投げて約 1.16 点取られるよという数字になりますんでね、だったらまあ6回、7回まで無失点、もしくは1失点というようなね、計算になってきますんで、しっかりね、去年は試合の方を作ってくれたんですけども、じゃあ今年どうなのかというところですね、まあ、現状2軍の方でね、先日いいピッチングしたというニュースも出ておりましたんで、期待の方はしているんですけども、まあ、頑張ってほしいというふうに思います。で、まあ、登板間隔もね、開けなきゃいけない、それからイニングもなかなか食えないというところで、まあ先発ローテーションがちょっと苦しい時期になったら、去年もありましたね、数人離脱してというところがあって、まあ、そういうところでね、スポッと、入ってしっかりね、そこに調整も合わせてくれて、結果を残すというのが、まあ、ここ最近の野村祐介投手のねピッチングということになっておりますので、まあ、今年もねそういう役割になってくるのかなというふうには思いますけども、だったら、まあ、他のね若手を試してみたい、斎藤投手試してみたい、それから、まあ、怪我してしまいましたけどね、日高投手試してみたいとか、まあ、その他ね、今試したい、ピッチャーというのはね、いくらでもいますんでね、そういう意味でも先発はカオス状態になってきているというところを考えますとね、本当に先発ローテーションに割って入るぐらい、アピールをしないと、まあ、今年厳しいんで、来年の契約は厳しいぞというふうに思いますんで、まあ、仮にね、ローテ入るというふうになりましても、まあ、同じくですね、今年はおそらく大瀬良投手もですね、長いイニング食えないのかなというような感じがしますんで、野村投手と大瀬良投手をね、これ26人の先発ローテーションの中に、こういう長いイニング食えない投手が2人入ってしまうと、中継ぎへの今度ね負担がかかってしまうんで、まあ、大瀬良投手とこう入れ替わりでやっていくというのが、まあ、規定路線といいますかね、そういう流れになるのかな。まあ、他の投手でね、まあ、栗投手とか床田投手か森下投手はね、イニング食えるんで問題ないんですけども、まあ、その辺が外れた、そこに野村さんが入ると、大瀬良さんとね、例えば2日続けて、今日は野村さん、次の日は大瀬良さんというふうになると、2人ともがね5回で降板ってなってしまいますと、これはもう中継ぎ大変なことになってくるという形になります。なかなかね出番としては限定的になってくると思いますけども、まあ、来年のね契約を勝ち取るためには、非常にね頑張ってアピールしないと、去年一昨年ぐらいの成績では難しいんじゃないかなというふうに思っております。はい。で、その次の高橋小屋投手ですね。こちらは一軍登板なしだったかな、去年。はい。というところでですね。まあ、トミー・ジョンを受けた後かな、ちょっと思うように復活できずというところでですね。まあ、それでもね、なんていうんですかね、コンディション不良で投げれないという状態ではないというふうに思いますんで、まあ、今年は何としてもね、一軍登板を果たすというぐらいのね、復活を見せてくれないと、来年の契約難しいかなというふうに思います。まあ、同じくね、トミー・ジョンで手術した岡田投手なんかもね、育成契約というところになってしまいましたんで、まあ、おそらくね、トミー・ジョンのその、なんていうんですかね、契約猶予というのもあると思うんですけど、まあ、それはね、今年が限界かなというふうに思いますんで、もう今年は一選手として、戦力として結果を残すしかないというふうに思っております。で、まあ、高橋光としてね、左で非常にいい球を投げるというところで入団してね、数年間は期待して見ていたんですけども、まあ、気づいたらですね、サウスポー、結構、充実して、まあ、充実というほどね、まだ、床田投手以外はまだね、安定感というのは見れないんですけども、黒原投手も育ってきた、森投手もね結果出しつつある。で、若手でいくと高投手も取ったりね、武田投手もこれから、先発なのか中継ぎなのかどっちでね行くのか分かりませんけども、数的には左も揃ってきたというところになりますんで、長いイニング投げれる左ピッチャーですねが揃ってきたということになりますんで、高橋光也投手もね本当にいい時ねめちゃくちゃいい球放っていたんでね、期待しているんですけども、そろそろ、分かりやすい結果をね残していただかないと、来季の契約というのは難しいのかなというふうになりますので、気合い入れて頑張っていきましょう。はい。続きまして、同じく、左ピッチャーのね、長谷部投手というところで、一軍登板なしですね、去年は、になっております。まあ、本当に高橋光也投手と同じで、左ピッチャーね、中継ぎの方も充実してきております。で、ここに来て、堀江投手がですね、なんか良さそうだという感じがあります。で、森浦投手もいいピッチング数試合ね、続いております。で、ハッチ投手じゃない、ハーン投手がね、ちょっとどうなるかわかんないんですけども、そこは謎になってきます。で、まあ、高投手、武田投手なんかもね、どうやら良さそうだという感じ
感じがする中でね、まあ、あの大卒から社会人上がりの2年目というところではあるんですけども、もう本当にね今年頑張らないとかなり厳しいぞという立場になっておりますんでね、あの、まあ、2軍のウエスタンで名古屋球場かな見に行った時もそうなんですけども、ちょっとねあの制球に苦しむというシーンも結構多く見られるんで、まあ、本当に剛腕で投げれば150中盤から後半出るよという中でコントロールに苦しむんだったらね、あとはまあじゃあのコントロールを少しずつつけていけば、もう球自体はねストライクゾーン入れば打たれないぞというようなところであればいいんですけどね、まあ、そこまでの力があるわけでもなく、制球力を持ってコンビネーションでね抑えていくというタイプのピッチャーにもかかわらず、ちょっと制球で苦しんでいるというところを見ますとね、かなり厳しいのかなというふうに思っております。はい、ではその次はですね、松本龍也投手ですね。去年は1軍春先かな、結構期待されてね出ていたんですけども、13試合投げまして0勝3敗、防御率は 4.35 という成績になっております。まあ、あの本当にね、ルーキーの年は結構フル回転で頑張ってくれまして、あのまっすぐに関してはね、あのスピードガンの数字以上になんかスピンのね効いた球を投げまして、空振りの取れるまっすぐという145から50は出ないですね、140中盤のストレートでも、しっかりねあの空振りが取れるというまっすぐ持っております。で縦に大きく割れるね特徴的なカーブを持ったりして、1年目はね非常に頑張ってくれましたので、去年はね勝ちパに安定してほしいというところで、春先は勝ちパで投げていたんですけども、ちょっと苦しいというシーズンになってしまいました。で一方で、まあちょっとどうかなと、去年ねどうかなと思われていた、島内投手なんかがね覚醒したり、大道投手がね台頭してきたりというところがあって、もう完全にちょっと存在感というのがね薄れてきたというところになりますんで、まあ本当にね、右ピッチャーのリリーフ陣、栗林投手、島内投手、矢崎投手、大道投手といって、まだまだね中崎投手なんかもね、いるというところにねしっかり割って入ってこれるかというのがですね鍵になるかな。まあ元々持ってる球はね素晴らしいものがありますんで、1年目以上の球を投げれるようになれば、十分ね来年以降も使える、今年もね来年以降も使えるのかなというふうに思いますんでね、なんとか、復活の方をしていただきたいなというふうに思います。はい、そしてその次は戸根投手ですね。こちらは現役ドラフトで移籍してきた、今年が2年目になるのかなということで、まあ他のチーム見ますとね、現役ドラフトで、移籍した選手も1年でね、クビになってしまうというケースもありますんで、2年目今年頑張らないと危ないぞというような感じはします。で去年は24試合投げて、こちらもね松本投手と同様に春先はね結構頑張ってくれたというところはあったんですけども、シーズン中盤ぐらいから下に落ちて、そこから上がってこれずというシーズンになってしまいましたんで、まあこれもね本当長谷部さん、高橋小屋さんと同じように、気づけば左ピッチャーねそこまで駒不足という形ではないということになりますんで、もうこれはね左だからというところで優遇される可能性は低いというふうに思いますので、しっかりね力の方でアピールしてほしいというふうに思います。でジャイアンツから移籍してきてくれまして、いろいろね、ブルペンの雰囲気なんかも整えてくれたりしてというところで、まあ、なんていうんですかね、プレーでの成績以上に貢献はしてくれているんですけども、やっぱりねそれだけでは残れないということになりますんで、トネ投手、頑張っていきましょう。はい、続きまして野手のところもねチェックしていきます。まずは相澤選手ということでね、これおいおいおいというふうにツッコミ入りそうですけども、去年は54試合に出場しまして、打率1割7分2厘で、ホームランは千葉ロッテマリンのね、ZOZO マリンかでのバックスクリーンへのホームランということでね、あそこではねまだまだパワー持ってるなという感じはしたんですけども、まあ本来ね、持ち味としておりました打てるキャッチャーというところはねここ数年では影を潜めというところになっております。まあただですね、やっぱり存在感というところでいけばね、もうチームの中ではもう誰かが真似できるとかそういうポジションではないというところになりますんで、ベンチにいてくれるだけでなんか安心感があるという存在なので、まあ1年でもね長く続けてほしいという思いはある一方で、まあいい意味なのか悪い意味なのかね、ちょっとこれは別としまして、まあ相澤さん、そういうね存在感でベンチにいる相澤さんから、なんていうんですかね、この依存度を下げていかなきゃいけないということになります。でも相澤さんいなくても、まあ当然ね戦力としてベンチにいて、キャッチャーとして、そしてそれからまあ代打としてね、結果を残してくれるというところではね、であればいいんですけども、ちょっとね目に見える数字ではなかなかね、以前ほどの数字は残せなくなってきていると、まあ、それでもちょっとねなんていうんですかね、キャラ的に残ベンチにいてほしいというだけで残ってもらうという時期はもう過ぎてきたのかなというふうに思いますので、他にねリーダーシップ持って頑張ってくれる選手が出てこれば、まあ、相澤さんちょっともうベンチにいるんであればごめんなさいというようなね形も予想できなくもないということになりますので、やっぱりね一選手として
数字をね残す以外道はないのかなというふうに自分もちょっとね厳しい言い方ではあるんですけども、そういうふうに見ております。はい、そして曽根選手ですね、去年39試合に出て打率1割4分3厘盗塁1個というところでですね、まあ曽根選手の特徴は、足の速さ、それから守備と、肩の強さというところはあります。ただね、まあここ最近といいますか、今年若手が伸びてきた選手の中でもね、まあ例えば久保選手のように、足は速い、守備はいけると、守備はまだ久保選手は課題はあるのかな、足は速くて肩は強いけど、打球への反応というところでまだ課題はあるかもしれないんですけども、まあその他ね、守備では使える、足では使えるという選手はねたくさん出てきております。カープらしい選手というのはたくさん出てきておりますんで、まあその中でねどっかの特徴を出さないと、その選手もね生き残り厳しいのかなというふうに思っております。まあ去年だったかな、堂林選手のどん詰まりのセンター前で、相手チームもねすごい前進守備をしている中で、ホームね、さよならホームインみたいなのが確か印象的に、残っておりますんで、まあああいうねプレーをどんどん見せる、もしくはバッティングでね、他の選手以上に、打てるというところをアピールしないと、生き残りは難しくなってくるぞというところでね、曽根選手も頑張っていただきたいというふうに思います。はい、そしてその次は上本選手、ここにね名前載せてみました。まあこれはですね本人がね、毎年のように言っておりますんで、もう載せたというだけで、まあ必要不可欠な選手なんでね、まああと数年は頑張ってほしいというふうに思っております。でこの数年という表現なんですけども、まあ僕と私のね、僕と私じゃない私の中で思っておりますのは、まあ二股選手、次第かなというところがありまして、まあ同じようにね二股選手も内野ならどこでも守れる、キャッチャーもいける、そして外野でも守れるというね選手が若手で出てきておりますんで、まあ二股選手にある程度目処が立ってきたらね、じゃあ上本選手もうそろそろという形になってしまうというふうに思いますので、まあ二股選手が育ってきたらね、その上本選手が、肩を叩かれるというのが早くなるのかなというふうに思いますんで、まあそれはそこでもですね、上本選手がねしっかり試合に出れば結果残せるというのがねあれば、長くやれるとは思うんですけども、二股選手が育ってくると上本選手の立場が良くなるのかなというふうに思っております。まあただですね、去年カープの調子が落ちたのは上本選手が離脱したタイミングというのはね、これも皆さんご存知だと思います。秋山選手が離脱しても、西川選手が離脱しても、菊池選手が離脱しても、そこまで、大きなね影響はなかったんですけども、この上本選手が離脱したタイミング、これが一番ね、カープの分岐点になったんじゃないかなというぐらいねキー選手というふうになりますんで、まあ私もですね、以前の動画で、今年のねカープのキーマンは上本選手というふうに挙げているぐらいですね、この上本選手がやっぱりねどれぐらいこのマルチプレイヤーとスーパーサブとして活躍するかというのは、このね今年の広島カープの順位に大きく影響を及ぼすというふうに思っておりますんで、上本選手まだまだ健在だというところですね、アピールしてほしいですし、まだねオープン戦といいますか、カープのね表の方での話題には出てきておりませんのでね、まあベテランなんでね、その辺はしっかり調整して、開幕までに合わせてくれるかなというふうに思いますんで、まあ持ち前のね粘り強いバッティングとか、どこでも守れるよというところをですねアピールしていってほしいなというふうに思います。はい、そして田中康介選手ですね。こちらもまあスタートの野村雄介選手とかね、と相澤選手からどういうね、おいおいおいというふうに突っ込み入ってきそうかなというふうに思いますけども、まあ去年ね、111試合に出場して、まあいいところでのね、ヒットとか、試合を決めるホームラン、同点に追いつくホームランっていうのもあったんですけども、まあ数字的には2割2分8厘ということで、まあ打点の方はね、28とか、ホームランもね、何本か打ってはおりますけども、じゃあスタメンでいけるか。代打の一番手か、守備も一番手か、ダイソー一番手かと、言ったらまあそうではなくて、どれも一番手ではないけど、ベンチにいるということになりますね。まあただ何ていうんですかね、潰しが効くと言いますか、いろんなポジションもね、守れるというところで使い勝手はいいんですけども、まあだったらね、他の若手、今ね、マルチ、何ですかね、マルチポジション、マルチプレイヤー、いろんなね、複数、ポジションをこなせる選手も出てきておりますんで、まあ先ほどの野村雄介、投手のところでも言ったんですけども、だったらそういうね隙間が空いたところは若手を試したいなという思いもね、だんだん強くなってきておりますんで、まあ本当にねスタメンを奪い返すというぐらい頑張らないと厳しいかなというふうに思います。まあ今年ね1年ダメだったからといってすぐ首切られるかと言ったらそこはないとは思うんですけども、なかなかね使いづらく扱いづらいという選手に変わっていってしまうんでね、やっぱり出れば結果残すねというところをですねしっかりアピールの方をねしていってほしいなというふうに思います。はい、といったところがですね、私が思う今年頑張らないと、厳しいよという選手を並べたんですけども、まあ本当にね、特に
今若手が育ってきているのは外野手というところがありまして、まあ、あの田村選手を筆頭に久保さんも出てきた、中村選手、それから中村選手、それから中村選手も、伸びてきておりますね。あとは末金選手も育ってきている。でその他ね、大森選手とか宇草選手もね、今年はいいという感じになってきておりますんで、もう本当にね、これまでチームにね、大きな貢献をしてきております、野間選手や秋山選手だってもう本当に安泰ではないというぐらいね、いろんな競争が、大きくね、なってきたのかなというふうに思いますんで、まあこれはね、本当にプロ野球の世界なんで、次の選手が出てきたらもうね、あのダメになった選手はもう切られてしまうというところがありますんで、まあそこをね、ネガティブというふうには捉えずに、もう一つの楽しみというふうに思ってね、今年も一年、見ていきたいなというふうに思いますんで、よろしくお願いします。皆さんがね、思います、今年頑張らんぞ、危ないぞという選手がね、いましたらコメント欄で教えていただきたいですし、KT ちょっと今日のは失礼じゃないかというね、ご意見もございましたら、コメント欄で、ツッコミの方お待ちしておりますんで、よろしくお願いいたします。はい、というわけで本日の動画は以上となります。ちょっとね、ネガティブな内容となってしまいまして、申し訳ございませんでしたというところで、まあこれもね、カープに愛があるからということで、企画したということで、ご了承の方をよろしくお願いします。はい、というわけで繰り返しになりますけれども、明日ですね、ちょっとライブやろうかなというふうに思っておりますんで、まあ10時半か11時ぐらいスタートで、12時目処に終わろうかなというふうに思っておりますんで、お時間ある方はぜひお付き合いの方よろしくお願いいたします。ということで終わります。カープの試合全然ありませんけども、そんなに関係ねえ。あっちょうやということで終わります。ありがとうございました。失礼します。